Hello, guys, it's our new video with So, Achapi, Kuru, and Rahi, where our content creator would be asking 15 questions to the esports players. ことで今回ナビのクリエイター部門に所属させていただいた私相がプロの3人に質問をしていきたいと思います見ている皆さんが3人のことをもっと知るきっかけになってくれたら嬉しいなと思いますということで早速質問をしていこうと思いますよろしくお願いしますお願いしますはい、はいはい、ということでまず一つ目ですブロスターを始めたきっかけを教えてくださいアチャピさん良平さんクルさんの順番でお願いします はい、えっと、自分、アチャピーは、高校生の時にブロスターを始めて、友達と一緒にブロスターをやり始めたっていうのがきっかけになります。えー、自分は、あの、もともと、スーパーセルなクラロワっていうゲームをやってて、その、お知らせの欄になんか、新作ゲームが出るよ、みたいな。 でそれがブロスターやってやってみようって感じで始めましたね自分も最初クロラクロ,ロやっててその後ブロスタ始めたんですごいきっかけ似てますでもあれっすね中学生の頃にか仲良かった友達に「これ一緒にやってみよう」って言われて一緒に始めたのがきっかけですかねブロスタはいはいありがとうございます <music> 続いて2つ目です、えっと。ブロスタの,プロ,のき、えー、プロになろうと思ったきっかけを教えてください最初はアマチュアでやってたんですけど、まあ、当時のジュピターですかね今だとゼータディビジョンにまず誘われたっていうか,なんか勧誘みたいな声がかかって、まあ、プロになろうと思いました。自分はもともと最初は競技やってなくて、うん、誘われて競技出た身なんですけどなんか練習するのとかも楽しくて気づいたらプロになってたって感じですね 競技は結構アマチュアでやっててで割とまあ自信はあったかなっていう感じなんですけどそこで、あのー、元ゼータで、あのー、この今いるアチャピさんとあと今 CR にててさんの2人に誘われて、まあ、プロになったって感じですかねはいありがとうございます続いて3つ目です、えっと、ブロスターを好きなところを教えてくださいもう何でも大丈夫です、はいえっと、アチャピは まずは操作がシンプルで簡単そしてキャラクターが可愛いっていうのがブロスターの一番好きなところかなと思いますえー、自分はあのもうプレイに時間がかからないからいつでもできるっていう感じがいいとこやと思いますえーとじゃあブロスターのいいとこはやっぱ競技ですかねやっぱ強い人同士で戦うのが楽しいんで今それが好きかなって感じですねはいありがとうございます 続いて4つ目です、ブロスタに今、改善してほしいことを教えてください。そうですね、改善してほしいこととしては、まあ、やっぱり今、3対3のマルチっていうのが、まあ、あんまり、なんかやることがないっていう感じではあるんで、まあ、そこをなんか、もうちょっと、なんて言うんだろうな、3対3のマルチをまあやれば価値が出るような何かを追加してくれれば、まあ、かなりもっと人気出ていいんじゃないかなと思います。 ゲームのキャラのバグとかがまだあったりするんで、だからそれがなんか大会とかに影響したりする時もあるから、それを早めに直してほしいって感じですかね。もうほぼ一緒ですね。もうバグですね。バグが、本当になんかもう直らない、直らないバグがもうずっとあるんで、もうそれだけがちょっと不満かなって思いますね。はい、えっと続いて5つ目です。自分の得意なキャラと、そのキャラの魅力とか好きなところをぜひ教えてください。 はい、えっと、自分の得意なキャラクターは、うん、まあ、いくつかあるんですけど、まあ、じゃあ、イーブにします。で、えっと、イーブの、まあ、魅力は、やっぱりキャラクターが可愛いっていうのが一番の魅力かなと思います。以上です。え、自分も何体かいるんですけど、まあ、今やったら、オーリーが一番好きですね。で、理由は、まあ、ま、もともと自分がタンク好きで、 なんか機動力もあって、なんか、やりやすいって感じです。自分のまあ、得意なキャラは、まあ、全キャラ得意なんですけど、正直。まあ、全キャラって言いたいとこなんですけど、まあ、1体絞るとしたら、まあ、バイロンですかね。まあ、バイロンが、うん、そうですね、やっぱ、あの、めっちゃいつね、弾当てやすいんですよ。めちゃくちゃ多分ね、誰でも、誰使っても、弾当てれるんじゃないかなっていうぐらいね、弾当てやすいのと、まあ、あと、ウルトのなんか、んか回復阻害の。 あのスタッパーの効果のやつがあれがねちょっとね相手に刺さるとね気持ちいいんでそれがいいところかなと思います続いて6つ目です自分の苦手なキャラとそのキャラの嫌なところをぜひ教えてくださいはいえっと自分の苦手なキャラクターはモーティスですえっとそのあのキャラクターはもう本当に自分が使ったらもうトロフィー3000相当の3000ぐらいの初心者のプレイみたいな感じになってちょっとあれ何が強いのか分かんないんで嫌っすね えー、自分はコーデリアスですね、えー。なんか射程短いし、弾よけれんしでも、あんま強くないです、使いたくないです。えっと、まあまあ正直、まあ苦手なキャラいないんですけど、一体も、まあ、全部得意なキャラなんですけど、まあ C ってやっぱ周りから言われるとしたら、まあやっぱタンク系がまあちょっと言われるんで、まあ自分自身はちょっとね、どこが苦手か分かんないんで、ちょっとね、周りにはい、聞いてほしいですね。はい、で続いて 7個目です自分の好きなゲームモードとそのモードの魅力を教えてくださいはいえっと自分はエメラルドハントが好きですえっと理由としてはまあエメラルドハントだと一気に、まあ、最後大逆転とかもありえるしまあとはコツコツエメラルドを集めてなんか盤面を維持してみたいな感じの戦い方が好きなんで。 エメラルドハントが一番好きですえ自分はブロストライカーが好きですね。タンクでもご利用してすぐ試合を終わらすのが楽しいからです。まあまあ、全部好きなんですけど、モード。引いてあげるとしたら、やっぱエメラルドハントですかね。エメラルドハントの、やっぱ、あのエメ拾うのが好きなんですよ。なんか、エメ拾って10個持ってみたいな、なんか自分が活躍してるなみたいななるんで。 でもそこが好きかなと思いますはいありがとうございますえっとここからブロスター以外の質問もしていきます続いて、えっと、8個目です好きな食べ物を教えてくださいはい好きな食べ物はうどんですシンプル自分はお寿司です自分はマカロンですね、はい、ちなみにその3人の好きな食べ物の好きになったきっかけとかありますかいや美味しい <laughs> 以上以上ですねもう美味しい 確かきっかけ好きになったきっかけは特にないんですけどきっかけは特にないですけど、まあ、子供の時からよく食べてたって感じいやもうちっちゃい頃に幼稚園とかめっちゃちっちゃい頃になんか親が1回買ってきてくれてでそれ食べた時にあもうこれはもうね、うん、別の食べ物とは違うなと思いましたはいなるほどありがとうございます で続いて9つ目ですブロスター以外での趣味を教えてくださいえっと自分はアニメを見ることです一番好きなアニメは俺だけレベルアップな件ですえ自分は映画とかよく見たりしますねなんか恋愛映画よく見ます今最近ちょっとねハマってることがありまして趣味でそれがちょっとあの自動販売機を探すっていう ちょっとハマっとててなんかあの自動販売機にしかない飲み物あるんですよそれ見つけてあなんかこれおいしいなってなるのにハマってます最近はいちなみに最近飲んだやつで美味しかったもの何かありますかえなんか乳酸菌系のちょっと名前忘れたんですけど なんかちっちゃいこんぐらいにちっちゃいやつのやつがちょっと家の近くにあってちょっと感動しましたねあこれおいしいなって、はい、え続いて10個目です行ってみたい国とか、えー、観光場所を教えてくださいはい行ってみたい国はもう日本が大好きなんでないですね正直はい日本です日本を全て行きたいです自分はアメリカに行って、まあ、観光地とかは別にないんですけどあのカジノに行ってみたいです絶対そうやと思った では行きたい。国はもうずっと変わらずイタリアですね。イタリアになんか昔からイタリアめっちゃ好きでイタリアのパスタとか、あとピサのシャトーとか殺すよとか行ってみたいですね。はい、個人としての目標ややり遂げたいことは何かありますか？はい、えっともう一度まあ、世界大会で優勝したいですが。 目標ですえ自分は LC9 までしかその世界大会のやつに行ったことがないんでちゃんとしたもう世界大会の本戦に行ってみたいですね。 でも,まもちろん、やっぱ世界大会でまあ優勝したいっていうのがまあ一番の目標で、まあ、生活ではちょっとね、あの料理を頑張ろうかなという目標があります続いて12個目です、チームメイト2人に物申したいことはありますかなんでも OK です、ゲームのことでもいいし、リアルのことでででもも、OK、すそうですね、もうちょっと、ブロスターーキャリししてほいですね <laughs> <laughs>、はい、ちょっと頑張ってほしいなと思います。 えちょっとクルさんがちょっとミットでやらかしがちなんでちょっとそれをやめてほしいですね <laughs> やらかしてないけどなあんまりうんえこれってブロスターのことじゃなくてもいいんですか全然何でも大丈夫ですいやもうそれも一番ありますねあのやっぱこう3人の,の LINE グループがあるんですけどそこでなんかもういつもパチンコの話しだすんですよねこの2人 <laughs> パチンコしたことないんでもう全くついてきなくて 起きたらなんかもう200件ぐらいパチンコの話で <laughs> とそれだけがですね <laughs> 言いたいですねはいありがとうございます続いて13個目ですチュームメイト2人ののそれぞれぞ魅力や好きなところを教えてください魅力はやっぱり雰囲気が2人ともよくてまあ基本的にワイワイとして、まあ、楽しんで、まあ、練習中も,もちろんメリハリで、まあ、ちゃんとやるときはやるでなんかワイワイ楽しくやるときはやるっていう感じで雰囲気がよくて。 とてもいいと思います。自分も同じでなんかもう喋りづらい雰囲気とかじゃなくても何でも話せるような雰囲気なんで楽しく毎日できてます。でもやっぱりまあ雰囲気いいのは一番ですかねはい。まり、あ、えさんとはやっぱ2年目なんであいや二人とも2年目なんであの一緒に組むのは、まあ、そこでやっぱまあ仲いいのはありますかねはい。 続いいいててて個目目ですチームナビとしての目標を教えてくださいはい、もうそれは先ほども言った通り世界大会出場だけでなく優勝を目標としてやってますまあ自分も同じでもう世界大会はもちろん出てみたくて出るからには優勝したいなと思ってますでも,もう同じですねもう世界,世界大会出て、まあ、このメンバーで世界大会優勝して ナンバーワンになりたいです。はい、ありがとうございます。応援してます。えっと最後に十五個目です、えー。応援してくれてるファンの皆さんにそれぞれ一言お願いします。えっといつも応援ありがとうございます。今年は世界大会に出場していいところを見せるんで、ぜひこれからも応援よろしくお願いします。はい、いつも応援ありがとうございます。え、そうですね、まあ、まあ、頑張ります。えっとまあ、最近やっぱ。 まあ個人としてもちょっと世界大会とかまあ出てなくてあまりいい結果残してないんで今年こそは世界大会優勝してファンのみんなにいい結果をもたらすので応援のほどよろしくお願いしますはいありがとうございますこれで十五個の質問以上になります三人ともありがとうございましたありがとうございましたこの動画を通して、えー、見てくれてるみんなが三人のことを知ってくれてるきっかけになってたら嬉しいなと思います I hope you guys liked this video. Don't forget to write in comments which response did you find the most thought-provoking. And uh, like and subscribe for sure. See you in the next videos.